参議院選挙で初当選した自民党の小林和弘さんに今日当選証書が手渡されました。当選から3日が経ち、今日県庁を訪れた自民党の小林和弘さん。ここに当選証書を付与する。参院選の当選証書を受け取りました。改めて責任の重さを感じます。県議を4期15年務め、今回国政選挙に初めて挑戦し当選した小林さん。初の国政へ、暮らしを直撃している物価高対策を含めた経済対策に取り組みたいと話します。選挙終わった後は多分いろんな意味で経済対策また打たなきゃダメだと思います。国会がいつ開会されるかまだ分かりませんけど、それに向けてしっかりと準備をしていきたいと思います。臨時国会は8月3日に召集される見通しです。